海辺にやってきた。でもいいな。いいな薪ストーブ。欲しくなった。さあ、かよに。ストーブを買えば。全部いる。それは安いよ。なんだろう。煙突があるって言ったよね。煙突つけてるって言ったよね。だるまストーブってこれのあれ？宮崎で作ってるとこがお店がある。貝殻いっぱい。薪ストーブってあるわ。ほら、いっぱいいっぱい。ちょっと下を閉めてみてください。さっき貝殻いっぱいやった。ここに服があるから、何の服まあも長機能が袖だといい。ちょっとあるかも。煙突はよし、開けよう。でも煙突なんて。これはね、頭にかぶるんだ。高そうだよ。ほら。どれを壁を壊すとかせんといかんよ。これをこう。外に出す穴と、あとはなんですか、動画で撮るって。それ YouTube にアップする。こういうの、こういうの初めての薪ストーブって。使ってみて、まだ曲げたいパーツを使ってそれで一線を拾っとく。お風呂タイル。これは立派これね、お手紙って言うんだよ。僕にもお手紙。ただこう火を燃やして、鉄板があるだけでしょ。だるまストーブも同じじゃん。でも煙突がないとダメ。燃やすものは薪やと。薪やから。